最初から間違ってる。なんでうなぎ持ってくるんですか。そういううち出たら、デザート出たらいいですか。
入れます。もう一個ある。最初から間違ってる。どこで次のやつ出します。いや、まだまだ大丈夫です。違うじゃない。全部落ちました。これですか？あ、これ。はい。数多かった。山本さんに怒られる。いいわけねえじゃんって言われる。いいわけねえ。